小学生のみんな、みんなには悪いけど、みんなが住む日本という国は最低の国なんだ。醜い国、日本、安倍、晋三という漢字も読めないバカが首相をやってたんだ。選んだのはみんなのお父とお母なんだ。お父とお母は面白半分で晋三を首相にしたんだ。安倍が21年12月にまさぞろ事件を起こしたんだ。赤木俊夫さんの奥さんが起こした安倍に対する裁判を国民の税金を1億円も使って打ち切りをしたんだ。安倍の逮捕を逃れるための裁判打ち切りだ。みんなの国、日本というのはこんなにまで醜い首相の安倍が生き残る国なんだ。